はい、今回2回目かな？ 1 回出てるよね。このカードかどうかわからんけど。上田直美ちゃんですよ。海外でさっぱりの声ね、この子。この子でもなんかハートが弱そうな気がするな、なんか。海外でさっぱりって感じで。現在鹿島アントラーズと、鹿島は結構やばいよね、今。で、186センチ、日本代表に16キャップ。そうね、ワールドカップに選ばれたけど、試合には出なかったタイプの子かな。元々は、鹿島でプレイしてて、そうね、庄司とかと、クラブワールドカップで活躍したよね。で、ベルギーに行ったと。サークルブルフェ、全然活躍できなかったよね。で、フランスのニーム、これ多分リーグアンじゃん、リーグドゥやったかな、ニームやったかな。でもなんかさっぱりだったよね。そうだ、海外はさっぱりやね。なんか知らんけど。で、鹿島に帰ってきたと。ドンマイと、こういうところですね。なんか、キャリアは微妙かな。なんか、内弁慶というか、海外でちょっと、どうなるのなんか、海外で難しいんかな。メンタル的にそんな強くないんかな。なんか見た感じね。ちょっとわかんないけど。でも、鹿島はさ、この動画上げる頃にはちょっとどうなってるかわからんけど、結構やばいよね。誰だっけ？ポポビッチか。あれが来てるけど、どうなんやか。なんか、まあ、優勝できるのはもちろんチームではないけど、なんか明らかに強くないって感じだよね。なんかもう無理すんなよって感じ。なんか過去の栄光にとらわれすぎて上昇とか言ってるけど、いやいやもう上昇でもなんでもねえしみたいな。ちょっときついよね。で、資金もないからね、鹿島の場合は。結構なんか、そろそろ初の J2 降格？マジであんじゃねみたいな。そんな感じするよね。あんじゃねあんじゃねみたいな。っていう感じで。はい。上田直美君、現在は29歳。まあ、老け込むような年じゃないけど、もう今からね、代表とか、そういうレベルでは、ないかな。さすがに代表級はないでしょ。